怯えた時や孤独な時はいつも見てたあの僕の星を天の川のそばにあるんだ連れて行けるよ君が望むなら君の願う幸せが何もかもあるそれがしかない。でも子供たちどんな時も前を向く力をくれるから見つけ出そう行くべき場所今日生きれば明日が見えるこの心に従うの人生が複雑すぎて長いこと苦しんできたこの顔のシワは戦ってきた証だ人生は悲しい波が押し寄せる空っぽの海僕は平気だと言い聞かせたけどその足元揺れてさあ そうですね、もう魅力語り尽くせないんですけど今あの皆さんに聞いていただいた3曲もう本当にこの緊張する大人が怖い顔してた大人が見てる中でよく歌い切ったなと思って緊張したね偉かったね僕はミュージカル の本読みで涙を流したのは初めてでそれぐらい本当にとにかく泣けるこの物語っていうのが本当に僕は魅力を感じていて大人になると
涙を普段流すことって少なくなるじゃないですか。まあ、この間 WBC で村上様が最後打った時は泣けたんですけど、でもそれを超えるぐらいの本当にもう涙なしでは見れない作品で、誰にとっても自分自身の作品として見れるといいますか、自分が本当に大切にしているものっていうものに改めて気づかされたり、何のために生きているのか、なんで今この仕事をしているのか、自分の原点に帰れるようなそんな作品になっております。シルビア・ルエリン・デイビスを演じます浜田めぐみです。今育三郎君も言ってたみたいに、つい最近本読みで、幕開けから幕締めまで全員で読んだ時に私も泣いてしまいまして、とにかくこの、楽曲が素晴らしいということと、その楽曲で、彩られるストーリーが、私が一番感じたのは、素直に生きていくことの難しさと勇気で、それを子どもたちから大人が教わって、それを体現して勇気を持って、作品にピーターパンという作品に仕上げたのがバリなんですけれども、そのピーターパンが出来上がるまでのお話なんですけれども、この子どもたちと一緒にやっぱり演じてますと、やっぱり嘘ではいられない、お芝居なんですけれども、本当に我々大人が心が動いて、我々の心の中の子どもの部分と子どもたちの子どもの部分、子どもたちの大人の部分ですよね、それが会話をして、本当に嘘のない世界が繰り広げられるっていうことがすごく分かって、でやっぱり私も後半泣いてしまうんですけれども、もうこの作品を通じて皆さんに勇気を持って自分に素直に生きていくっていうことを感じていただけたらなってすごく思いました。今作の見どころたくさんもちろんあるんですが、美しく、日本語に訳された訳詞は本当に素晴らしいなと思います。楽曲の、メロディの素晴らしさに負けないぐらい、素晴らしい訳詞がついていてですね、それを、育三郎さんや浜めぐさんの歌声で綴られたら、もう僕も本読み涙してしまったんですよね。このデリカシーのなさそうな僕がですよ、もう育三郎さんの席隣だったんですよ。もう耐えられなかったですね。何を指すべきでもないです。聞き流していただきたいんですけど、たまに何のメロディーもないまま説明台詞みたいなミュージカルあるじゃないですか。ごめんなさいね、何とは言いませんよ。でもそういうのがないんですよ、本当に。どれもが、何の作品、いやいや、やめてやめてたまにあるじゃない、この何の時間だみたいな。今ちょっと僕は知らないですね。裏切り者2012年以来11年ぶりにフック船長を演じるんですが、今回のフック船長はですね、ジェームス・バリのクリエイティビティが常識を超えるときにそれを導く彼の一部分、しかもダークな一部分として現れるんですね。この登場の仕方が本当にかっこいいんですね。そこも 見どころの一つとして付け加えさせてください。一生懸命頑張ります。よろしくお願いします。自分自身が25年前に12歳の時に子役としてミュージカルでデビューしまして、でその時の、脚本家が今回日本語訳をやれて高橋亜子さんということで、僕のデビュー子役の時の脚本家の先生とこうやってまた再会できるというのは本当に運命を感じています。僕も時にミュージカルという仕事をやりたいと思った感覚っていうのが今でも覚えているんですけども、この作品で改めてなんでこのステージに立つって覚悟を決めたのかとか、自分の原点に帰れるような気持ちに今なっています。でこの作品を見た方にとっても、きっと自分が最も大切にしている何かとか、なんで今日々を生きているのかとか、本当に自分の根本を見つけてもらえるような作品だと思いますし、もう本当に泣ける、もう2023年最も泣けるミュージカルです。なので本当に皆様には、ファインディングネバーランドの輪を広げていただいて、最高の作品をみんなで作って初日を迎えたいなと思っております。本日は誠にありがとうございました。